しょ。はい、どうもタカヒットチャンネルのヒットです。プラスチックのこういったアームですね。こういう感じで押さえてでこれで固定して、で先端にスマホを挟んで撮影するときにたまにね外で使ってたんですけど、何センチだろう、2、4、6、70から80ぐらいの長さのあるね、こうフレキシブルに動くアームなんですけど、それの押さえの板がちょっと無理に動かした時にひび割れが入りまして弱くなったので、今リューターでちょっと削り込みを入れまして、これからプラリペアで補修しようかなと思っております。ね、ちょっと毎度おなじみなんですけど、一応プラスチック溶接のできるのも持ってるんですけれども、この材質がわからないとねつかないんですよね。で材質の違いはなんだっけかな、炎で燃やすとわかるらしいんですね。その炎の出方でその材質がわかるらしいんですけど、ちょっとまだそこまで行ってないので、今日もちょっといつものプラリペアで修理したいと思います。あれノズルが入ってない。どうしたよ。やべ。先端の注射針がない。これまずいんじゃないですか。いや、先っちょないとまずいじゃん。あれ、修理できないじゃんこれ。どうしよう。はい、無事にこちらですね。プラリペアで補修したんですけれども、こちらのパッドを外すとやはり内側にも亀裂があるので、少しこちらも補強したいと思います。
これでだいたいくっついたと思いますね。はい、あと戻して、あ、こっちまでこぼれてた。よいしょ。よいしょ。はい、こんな感じですね。よいしょ。で、よいしょ。よっ。で、よいしょ。よいしょ。よいしょ。よっこいしょ。いい感じっすね。はい、スマホホルダーのスタンドでした。はい、本日の修理以上です。ご視聴ありがとうございました。またよろしくお願いします。